7月13日土曜日、14日、日曜日、15日、月、祝の3日間、茨城、国営ひたち海浜公園にてラッキーフェス24が開催される。茨城のフェス文化の明かりを消すな。お合言葉に2022年より始動した同フェスは、3回目となる2024年、ステージ数を拡大。ラインナップもこれまで以上に、クロスオーバー化され、韓国、タイ、台湾、ベトナム、モンゴルのアーティストを含め、総勢110組のアーティストが出演するなど、アジア最大のテーマパーク型フェスが、コンセプトとなる。アメフラッシュは、同フェスに2年連続出演。2024年は7月13日11時20分、ガーデンステージする4人組ガールズグループだ。洗練されたダンスパフォーマンスとパワフルなボーカルはアイドルシーンの枠を超越した活動を展開している。4人にはラッキーフス23出演時の思い出や舞台裏エピソードは他、2024年の見どころなどをたっぷりと語ってもらった。発言の端々からラッキーフスへの愛が感じられる内容だ。ラッキーフス24タイムテーブル、ラッキーフスチケットページ、ラッキーフスオフィシャルサイト、盛り上がりすぎるくらい盛り上がってくれて、私たちも、何？その楽しそうなやつ、みたいな。アメフラッシュにとって、初の音楽フェス出演がラッキーフス23だったそうですね。秋、アイドルフェスにはたびたび出演させていただいてたんですけど、いろんなジャンルのアーティストが出演するフェスというのは、ラッキーフスが初めてだったので、当日まではワクワクと不安が渦巻いてました。市川優月、アメフラッシュの目標の一つが、音楽フェスへ出演することだったんです。昨年ラッキーフスに呼んでいただいた時はものすごく嬉しかったです。アメフラッシュが出演されたのはラッキーフス23、3日間のうち最終日の7月17日11時からで、ヒルズステージのトップバッターでした。小島花、トップバッターというのもあって、ものすごく緊張してました。人が集まってくださるのかどうかがやっぱり一番不安で、でも、いざ始まったら、たくさんの方がいてくれて、すごく温かい雰囲気だったんです。鈴木萌花、ね、ノリというか、盛り上がり方が新鮮でした。秋、初めて見てくださる方もきっと多かったと思うんですけど、そういう状況にもかかわらず、私たちの煽りにハンドクラップやジャンプで応えてくれたり、ダンスでがっつり見せる曲でも体を揺らしながら楽しんでくれたり。鈴木、見てくださってる方々が興味を示してくれる感じがすごくあって、私たちがパフォーマンスしているうちに、どんどん人が集まってきてくださったんです。そのリアクションを受けて、より自信を持つことができました。市川、アライブと、ドロップドロップの曲中にお客さんが爆発したように、盛り上がってくれて。あれ？びっくりしたよね。小島、初めての経験だったよね。盛り上がりすぎるくらい盛り上がってくれてたんじゃないかなと思います。市川、そうそう。初見の方もその盛り上がりに加わってて、私たちも、え、何？その楽しそうなやつ、見た今、かっこ笑い。秋、そんな盛り上がり方までしてくれるなんて、私たちは思っても見なかったから。逆にあげてもらっちゃったよね。市川、うん。何か固定された感じがなくて、お客さんが自由に楽しんでくれてたのが、とても嬉しかったです。市川優月、ヒルズステージは、アメフラッシュの直後に、テトラが出演しましたし、ポマレや、シャドウズも控えてましたから、激しいロック系のお客さんが盛り上がりを作ったのかも、しれないですね。じゃあ、初出演とは思えないくらい、当日のステージは大盛況だったと。市川、もう、完全燃焼でしたね。
あと1曲やってたらメンバーみんな倒れてたんじゃないかなと思うくらいに。秋、最高の天気ですごく暑かった中、アドレナリンが切れる寸前までやりきりました。小島、よくよくセットリストを見返してみると全8曲もやったんだね。しかも倒れそうな選曲だもん。かっこ笑い。ラッキーフスに出演したことが雨フラッシュにとって一つの転機になったというか。鈴木、そうなんです。以前はこのスタイルで大丈夫なのかなと思ってしまうこともあったんですけど、ラッキーフスのステージを境に迷いが消えた感じはすごくあって、市川、大げさに聞こえるかもしれないんですけど、人生がガラッと変わりました。今までやってきたことは間違ってなかったんだと確信できたので、ラッキーフスには本当に感謝してます。秋、出演させていただいて雨フラッシュに、その後良い風が吹くようになった感じがするんです。小島、ボーダレスでクロスオーバーのラッキーフスでライブができたことはとてもいい経験になりました。小島花おっしゃる通り、ラッキーフスは米国コーチェラや英国グラストンベリーに習ったフェスだとのことで、ラインナップはボーダレスでクロスオーバー、スマホ撮影と SNS 投稿もアーティスト側が OK であれば原則許可しているようです。鈴木、私のフェスに対するイメージもいわゆる海外っぽいものだったんです。自由に撮影して盛り上がるみたいな。ラッキーフスはそれを体験できたようなところがあって、個人的にテンションが上がりました。暑すぎてスマホの電源が落ちちゃった方も結構いたらしいです。かっこ笑い。市川、自分たちのステージも思い出深いんですけど、私はフェス班が美味しすぎて最高でした。茨城限定の食べ物が揃っていたのもすごく良かったですし、ご飯もライブも同じくらいの満足度で楽しめるというのがたまらなかったです。秋、私たちは出番が早かったからラッキーフスを堪能する時間もたっぷりあって、かっこ笑い。小島、最後の花火までいることができたもんね。他のアーティストの方々のライブもたくさん見られて勉強になることばかりで楽しかったです。出演アーティストも豪華でした。秋、あの豪華なラインナップに私たちも入っているのが信じられなかったです。今年もそうなんですけど、市川、現場でも興奮してる場合じゃないのでなんとか落ち着こうとしてました。でも心の中ではドキドキしちゃって、やばいやばいみたいな。かっこ笑い。鈴木萌毛、鈴木、バックヤードのケータリングスペースに行ったら本当にすごい方たちしかいなくて、平常心を装った顔をするのに必死でした。かっこ笑い。小島、ケータリングや楽屋の感じとかバックヤードも含めて私たちにとっては初めてなことが多すぎて。鈴木、そう、バックヤードでは釜でピザを焼いてくれてたりとか。市川、そう、ハンモックもあった。秋、水鉄砲やプールみたいなのもあったよね。ライブ以外でも楽しみな要素が多かったなと思います。鈴木、ライトがついたハンディファンもいただいてめっちゃ重宝しました。市川、入り口でうちわの無料配布があったのも私たちにとってはありがたかったです。涼めるのはもちろんなんですけど、私たちのアライブという曲がうちわを使う曲なので、初めての方も参加しやすい状況にしてもらえてたのが素敵な偶然だったなと。